はい、セカンドチャンネル、始まりました。はい、もう毎日配信がね、しんどいんでね、まあこうやってね、今日は富士キックス系で飲んでるわけでございますとかね、富士キックスなんか知らんけどね、普通のないと、まあとりあえず乾杯しましょう。富士キックス、はい、乾杯。お疲れ様です。うまいわうまいもうこれあなた映らない気ですかね。映る映る。これ山で余ったよ。山で余ったよ。あるあるやあるあるや、そうやね、ほんま。どうよ最近富士キックスチャンネル、どうよほんま。いや伸び悩んでるね。ごめんな見たらわかるわ。ごめんな、難しいな。尊敬するわ、ほんま。伸び悩んでるよ、もちろん。まっすぐ行くの難しいよな。うん、どうした。あ、またおかわりするみたいです。酒の減るスピードが速えわ、2人とも。さっきから何杯だ今。1ビール1234本目やな。2人で4本目、速えわ。ああ、そうですね。まあまあ、何だ富士急さん、こっちこれだけ映すわ。ちょっと待って、な、何やこれ、いつまで栄光にすかの栄光にすがってんの、主君に正義に。皆さん、なんでこれずっと張りっぱなしやねん、皆さん。どういうことやねん。皆さんのありがたみは忘れないということで。どういうことやねん。もうええわ。っていうわけです。はい。いやー、フリックス、なん、なん、最近なんかギア買ったなんか。ギア、うん、いや、俺あんまり自転車に興味はないねんけど。どっちのギアちゃうねん。もう自転車やってる情報ゼロで、なんでそのピンポイントでギア買ったとかいう話にならへんやろ。全部チタンで固めたいなと思ってんねんけどな。ああ、なるほどな。俺、うん、最近あれ買った、あれ、あのミシスポーツで、うん、EPI のこういう、うん、なんかチタンのカップ、シュラカップ、シェラカップってあるやんか、それの平皿バージョン、平皿のやつ、こういう焼肉とかに使えそうな平皿。それちょっと欲しいな。1,400円ぐらい安かったよ。買ったん、買ってん。買った買った買った。なんで買ったん。え、いや、じゃあそういうの欲しいな。チタンの焼肉するときとかに、なんか、うん、あれや、深皿ばっかりだし、なんか、あれや、塩とタレがで楽しむやん、大体焼肉って。とか、スキフローセスパイスとか、いろいろ、スパイスと。これは醤油とわさびや。醤油とわさびもあんねんけど、いろいろ楽しみたいから、この、なんだ、チタンのカップ、うんと、シェラカップと、あの、うん、そういう、こういう、こういう、こういうお皿、ちょうどこういうお皿、チタンのやつを買った。俺さ、うん、未だに自信がないのがさ、うん、シェラカップなのか、シュラカップなのか。もう俺今ちょっと迷った。シェラやろ。シェラか？うん、多分。もう今ググってますよ、藤井。何やねん、これ藤井くん一切登場せんやねんけ。サムネだけ、サムネだけ出てな。サムネだけ出てな。サムネだけ出てな、分かれへんやん。シェラカップでは出てくるな、いろいろ。うん、ほら。じゃあ次、シュラカップね。うん、あの正解は、あれやわ。シェラカップやわ。そうやろ？うん。うん。そういうことですわ。なんでシュラカップ、あ、俺らがの世代はシュラの時とか、そんなが、シュラの剣、シュラの門とかが好きやったからじゃない。サンデーの、そうそうそう、全然進まへん。俺全然見てへんねん。見てないの。見てへんねん。だから格闘技弱いねんな。格闘技弱い、格闘技は弱いんじゃ、俺は、うん、やったことないから弱いんじゃ。格闘技シュラの、そうやね、そういうことか、うん、そういうことや。なるほどな、そういうことか。まあまあ、で買ったん。何の。シュラ、シェラ、シェラカップ買った。シェラ皿、シェラ皿買った。シェラ皿じゃ、シェラはつけへんねん。平皿や、チタンの平皿買ったよ、うん、勢いで安かった。美味しかった。美味しかったちゃう。まあ、だってまあ楽しいねん。まあ、サランラップに貼りっぱなしよ。こういうぐらいか、皿だけに。うん、そう、うん。なんで、そこ拾ったらなんかすごい大怪我したみたいな感じあるやん、ほんま。すぐ治るよ。俺らの時はオロナインで何でも治しとったから。ボケの怪我も、うん。ああ、そうか。